ランプ管の交換方法を説明いたします。まず本体右側のランプカバーを外します。ランプカバーを外したらランプ管を後ろから手前へ押し出します。次に下のコネクタを外します。新しいランプ管を外した際と同じように取り付けます。ランプカバーを取り付けて、これで交換完了です。電源を入れた時、吹き出し口が青く光っていることが確認できれば問題ありません。ランプ管はオゾン発生量が半減する1年をめどに交換してください。